次は六内日大前に止まります。2番ホームから早く行ける方新宿行きが発車いたします。次は山手に止まります。
快速急行新宿駅です。次はこちらに到です。ご覧のように注意ください。4番ホームから快速急行新宿行きが発車いたします。どうぞ。ドア閉まります。
次は上り戸に停まります。閉まるドアにご注意ください。左側がメーターなんだ。あれなんだ。こっちがスピードなんだ。こっちが多分僕ブレーキ。これ書いてある。ブレーキ
先ほど前の踏切で危険な横断がございましたため強いブレーキがかかりました。大変失礼いたしました。まもなく上りとです。上りとの次は下北沢に停まります。南武線はお乗り換えです。Next stop is 上りと OH18. The stop after 上りと will be 下北沢. Please transfer for Nambu Line. この電車は快速急行です。次は下北沢に停まります。停車駅にご注意ください。
2番ホームから快速急行新宿行きが発車いたします。次は代々木上原に止まります。